こんにちは。おかしんチャンネルです。はい、いつもご視聴いただきありがとうございます。今日はですね、ちょっと音楽の機材の話じゃないんですけど、自分前からヤマハのアコースティックパネル、超音パネルをね使ってるんですけど、 ACP2 ってやつですね。でね、これを僕ね5枚持ってるんですよ。で部屋のちょっと気になるところに置いてルームアコースティックの調整をしてるんですけど、ACP2 ってね足があって、どうだろう、30センチぐらいねこう幅取っちゃうんですよね。で壁にピタッとつけたい時とかにこの足が邪魔で、前の引っ越す前とかはもう壁にピタッとつけてその横に何か置いちゃってこう固定するような感じにしたりとかしてたんですけど、ちょっとまだ引っ越して置く場所もちゃんと決まってないんだけど、壁に立てかけてみたりとか。でもそうするとここちょっと幅取っちゃうじゃないですか、立てかける分。それでなんかうまい方法ないかなと思ってて、突っ張り棒どうかなと思ったんですよね。ヤマハの超音パネル壁にピタッとつけてその前に突っ張り棒をピッてやっちゃう。でもなんか普通の突っ張り棒をやると殺風景になりすぎるしなと思ってて、でちょっと突っ張り棒おしゃれで検索してみたんですよ。そしたらすごくいい製品があったんで今日はそのご紹介なんですけど、それがこちら、このドローアラインっていう、突っ張り棒なんですけど、ご覧いただいた通りねおしゃれな突っ張り棒なんですよ。でたまたまこの間二子玉川の蔦屋書店に行った時にね実物があったんで、これかと思って見たんですけど、すごく良くて、なんかいろいろつけられるんですよね。なんかフックをつける、そこにコートをかけたりとか洋服かけたりとかハンガーかけたりとかね、となんかちっちゃなテーブルみたいなのつけてそこに飲み物を置いてみたりとか、ちょっと照明つけてみたりとか、なんか広いこう部屋の空間にピッとこう一本線を引いて、ドローアラインっていうそういうことですけど、なんかアクセントに、インテリアのアクセントにどうぞみたいな感じなんですよね。でそう実物を見てすごく良かったのでね、ちょっと買ってみようと思ってね買ってみたんですよね。はい、それがこんな感じで、ヤマハの超音パネルの前に立ってて、でそこにとりあえずコートかけてみました。これ僕ちょっとね映ってないけどねここにあるんですけど、要するにスピーカー、スピーカーと自分との間って、直接音がこう来るの以外に天井と床と壁、このまずはこのワンクッションのこの位置ですね。床とここの壁、ここの天井、ここになるべくその吸音だったり、拡散だったり、ここに何か障害物、音のこう音が直線的に跳ねないようにする工夫をすると効果がすごく大きいんですよね。でこっち側はね今ちょっと仮に自分で作ったディフューザーとかソネックスの吸音材とか置いてるんですけど、こっち側ねそのヤマハの超音パネルを立てかけてたんだけど、そこにこうドローアラインでピッと突っ張り棒して、でコートかけてます。というのも今ここの CMS40 高いじゃないですか。でこの音がここに跳ね返ってこう来るんですけど、ヤマハの超音パネルがこれ何センチぐらいあるのかな、120センチぐらいですかね。なんでこの位置に対してね足りてないんですよね。でここに今ねコートがかかってます。なんで CMS40 から出た音がこうなんでね、すごくいきなり音が落ち着いて、もう左右のステレオイメージがすごく広くなって大成功だったなと思ってますね。ちょっと結構壁の上の方とかに吸音材を貼るのとかって結構難しいじゃないですか。そういう時にこのドローアラインちょっといいかもしれないです。で自分なんか気になってこれ調べてみたんですけど、やってる会社さんが平安、ちょっと待ってくださいね、平安振動さん、伸ばすで銅は金属の銅、平安振動さんっていう大阪の会社さんなんですけど、ここねなんとね調べてみたらね、そもそもその突っ張り棒を初めて、要は作った会社なんですよね。だからもう言ったら本家ですよね。だからドローアラインってなんかおしゃれな最近のブランドがなんか作った
若い会社が作ったものなのかなと思いきや、言ったら名門、突っ張り棒の名門で、今でもトップシェアの会社らしいんですけど、その平安新堂さんが作った最近のラインというか別ブランドみたいなことらしいんですよ。で社長さんもね確か30代の女性かなんかで、その平安新堂さんが。でその女性が社長になってからいろいろとこう良さげなアイテムが生まれてて、自分でこう DIY でいわゆるこうテーブルとかラックを作るみたいなのを自分ちょっと検索したことがあって、それもねたまたま知ってたんですけど、ラブリコっていうのも、それも平安新堂さんがやってる、まあなんて言うんだろう、ちょっと女性目線で作られたおしゃれなこう DIY をするブランドみたいなのもあって、でこのドローワーラインがあるっていう感じなんですよね。でこのドローワーラインはその平安新堂さんとなんか、テントさんっていう、まあ、デザイナーユニットというかデザイン会社ですよね。これが中目黒にあるもう会社なんですけど、ここのコラボで生まれたのがドローアラインっていうことらしいんですよね。でこのテントさんっていうのは気になって調べてみたんですけど、まあおしゃれもうザ中目黒の会社っていう感じで、作ってる製品どれも素敵で、なんかちょっとすごい素晴らしいなと思いましたね。僕実はねレコーディング機材そのものじゃないんだけど、ちょっとそれに何というのかな、アクセサリーパーツ的なものでね、実は一個構想があるんですよね。でそれまだ全然どうなるかわからないんですけど、なんかお願いできたら嬉しいなとか今ちょっと密かに野望を抱いています。まあずっと先の話になると思うんですけど、もし実現したらそういうのをここでご紹介できたらすごい嬉しいなと思いますね。はい、ということで今日はちょっと機材の話じゃないんですけど、おしゃれ突っ張り棒ドローアラインで部屋のこうルームアコースティックをちょっと整える時にすごく便利ですね。はい、皆さんもよかったら是非試してみるとよろしいかと思います。ということでおかしんチャンネルは今日はこんな感じでお送りしました。最後までご視聴いただきありがとうございます。よろしければチャンネル登録をお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。